当たり前ですが、家の中で土をいじると汚れます。いつもうちの奥さんから怒られています。そんな時に久しぶりに掃除機のレビューの依頼があり、使ってみたんですが、これいろんなことに使えて超便利。このセットさえあれば、もう他には必要ないという感じです。フローリングの清掃はもちろん、ブラシローラー清掃、自動洗浄もあり、メンテナンスも楽ちん。皆さんご機嫌いかがですか。ダンディ M チャンネルの M です。実は今回紹介する商品、ティネコフロア 1S5 コンボ、うちのチャンネルで取り上げるのは2回目になります。その時は単純に基本のセット12点セットでの比較動画だったんですが、今回はこのアクセサリーセットを合わせての完全体フロア 1S5 コンボ単体でのレビューになります。最初に感想を言いますが、もうこのセットがあれば他に何か付け足して買うなんてしなくていいでしょう。私が欲しいと思っているものは全て入っていました。この商品、基本は水拭き掃除機、床に牛乳なんかをこぼした時もそのまま使えるし、うどんなんかをこぼした時も麺をズルズル吸ってくれるような、何でも吸いますよみたいな掃除機。でもその場合、固形物に関しては水分があるのでモップの裏にゴミがひっついたままという場合がありました。それはこの商品だけではなく、この手の他の商品も同じような感じです。固形のゴミに関してはそれが乾いているなら普通の掃除機で取った方が取りやすい。これぐらいのものは全然これでも大丈夫なんですけど、そんなことを思っていましたが、このアクセサリーキット、それで不満は解消されました。普通の固形のゴミはこれで吸い取る。ああ浮いてる浮いてる、でも大丈夫、これで吸いました。固形のゴミはこれで吸い込み、そして水拭きを後でやる。これが完璧な布陣。ブラシローラー使い終わったらモップ部分を洗浄、汚れ具合を自動で感知し洗ってくれます。アクセサリーセットを使えばこういう2つのセット、こんな感じに並べられます。このモーターの部分を入れ替えるだけ。付け替えは簡単、撮影しながら片手でもできます。危ねえ。でも両手を使いましょう。そしてもう一方に差し込むだけです。やっぱり片手ではやりにくい、両手を使いましょう。付け替えは簡単です。モーター部分を差し込むだけ。こういう隙間ノズルも便利、やっぱ片手じゃやりにくい。こういうハンディタイプの単体のものっていろいろあるとは思うんですが、そういうものはどうしても吸引力が劣ってしまいます。これなら吸引力も問題ありません。私が部屋の中でこぼした土なんかを掃除しましょう。こういう小石みたいな大きさも、正確には赤玉の中粒ですが、楽々と吸い込んでくれます。近づけるだけでどんどん吸い込んでいく。もういろんなところにこぼしまくりです。こういうのってやはり掃除機でないとなかなか吸い込めない。部屋の中で土をこぼした時は途方に暮れるんですが、でもこれがあれば大丈夫。こちらは土ではなくて枯葉です。空気の通りを良くするためにすのこを敷いてるんですが、この下に枯葉が落ちていく。めんどくさかったんでそのままにしていましたが、これがあれば大丈夫。掃除機としては音はそんなにうるさくありません。少し離れたところにあるゴミは伸ばして使えばいい。ゴミというかこぼした土ですが。それではアクセサリーセットのこれで床全体のゴミを取っていきます。このスティッククリーナーの形は非常に軽いです。ただ一つだけボタンは押しにくい。ここにボタンがあるんですが、ここに欲しかった。こうなると普通のスティッククリーナーでも軽さは軽い。ヘッドの動きもスムーズ。ソフトローラーブラシでゴミをかき込んでくれます。ちなみにこれは付属のスタンドもついていますが、ここでは充電はできません。そしてこういう時、
これ植物を今殺菌剤につけているんですが、そこに突然発作が起きて、こぼしてしまった時など、こぼれてしまった、またさらにこぼし方が足りなかったと思って、こんな風に2度の発作で床を汚した場合など、なんかやっていて恥ずかしい。モーター部分を入れ替えて、充電を開始しました。いやいや今から使うんですよとつぶやきながら、床の汚れなんかはこの水拭きモードが力を発揮します。それでは水拭きを見ていきましょう。ここからきれいな水を入れます。はい、水を入れました。そして付属の洗浄液、入れるのはキャップ1杯。この洗浄液はできたら専用のものを使いましょう。じゃないと泡だらけになってしまうことがほとんどです。それでは清掃開始。こちらセンサーがついていて、吸引力や水の流れを自動調節してくれます。水の出方もちょうどいい感じ。自走式なので前に前に進んでくれます。小回りも効く。ただ水拭きのオフはないので、水が入っている限り水は出続けます。この場合のスイッチはここにあります。強度は2段階。水拭きは床を洗ってくれるという感じがいい。四つん這いになって雑巾で拭くみたいなことはしたくありませんから、できることなら簡単に楽に済ませたい。使った後と使う前、違いがわかるでしょうか。はっきりと汚れがついているという床ではなかったので分かりにくいかもしれませんが、確実に綺麗になっています。いや、やっぱり分かりやすいようにやってやりましょう。この一番の特徴は濡れたゴミを掃除できること。例えば、こちらはラーメンの麺。こういう検証動画って結構麺を伸ばしたりするもんですが、塊で落ちてしまいました。もう手で触りたくなかったので、このままの形で掃除ができるかどうか検証してみます。なんと吸い込むことができました。そして吸い込んだ後は綺麗になっています。これが普通の掃除機ではできないところ。以前の検証動画では濡れた土を吸い込ませてみたんですが、土といっても砂利みたいなやつを。その時は本体とモップの間に小石が残っていたりしましたが、行くぞ。残ってない、素晴らしいね。ちなみにさっきのラーメンは豚骨で油っぽいはずなんですが、全然残ってない。綺麗にサラサラになっていました。またこれは自走式なので指一本で軽く動かすことができます。ほら、そしてこれ途中で立たせることもでき、立ったら自動的に止まります。こういうところで途中でちょっと止めたいときに便利。うわ、ちゃんと汚れも取れています。それでは次にうちのリビングのフローリングで使ってみましょう。この床はエコバックスさんのロボット掃除機で2日に1遍は拭いてもらってます。このティネコさんはエコバックスグループのメーカーみたいなんですが、知りませんでした。それを知った時、私がどう思ったかというと、安心感、信頼性が増しました。作りもしっかりしているはずです。ロボット掃除機を使っての床の拭き掃除も毎回結構汚れを取ってくれています。
そういう状態の中で、このフロア 1S5 コンボ、それを使ってどれだけさらに汚れを取ることができるのか。大きな違いとしては専用の洗剤を入れて使っています。またこういう窓際のとことか、こういう縦型のブラインド、これなんて言うんでしたっけ、バーチカルブラインドでした。そういう部分はロボット掃除機では端の方までは掃除をしてくれません。絡まったらいけないので自分で判断をしています。なのでそういうところの掃除はこれが役に立つ。このヘッドも独自設計で壁際も掃除しやすくなっています。立てたら止まってくれるのも便利。これがいい。こちらはキッチン周り。キッチン周りとか油とか飛んでいるので洗剤の力が発揮できるような気がします。足の方まできっちり清掃。そんな感じで気持ちよく使っていたんですが、汚水タンクが満杯です。空にしてください。マジ？この商品はスリムで軽さを求めたという面があるからだと思いますが、強モードで使っていて、だいたい12畳から16畳ぐらいかな、それぐらいで汚水タンクが満杯になったり、浄水部分が空になったりしました。ちなみに取れた汚れはこんな感じ。結構汚れています。このままじゃ分かりにくいという方もいるので、あえて分かりやすく出してやりましょう。見てみる？うわ、うわ結構やん。使った後は自動洗浄。この表示もかっこいい。自動検出中。センサーで効率よく洗ってくれます。またこちらは私が普段使っているベッドなんですが、アクセサリーセットの中にこのヘッドも付いていました。布団用の掃除機なんかは吸引力がないとなかなか使えません。それではやっていきます。そして掃除を終え、やったぞ。あら、うわ、こちらあえてお見せしています。こういうのを見せることで私は快感を覚えているわけではありません。恥を忍んで見せているんです。布団も定期的に掃除した方がいいなと感じました。決してそういう癖ではありません。このティネコフロア 1S5 コンボ、アクセサリーセットを合わせると完全体になり、もう他の掃除用具なんていらないという状態になります。この商品の詳しい内容については概要欄の URL から確認をしてみてください。それでは今回この辺で、ごきげんよう。